ワーだ。これがスーパーサイヤ人3！ ついつい勢いで3になっちまったけど、この力に耐えられるだけの体力がまだ戻ってねえみてえだ。はあ、なんだそりゃ、なめてんのかおめえ。いや割り割りけどそのパワーを見せてもらったぜ。スーパーサイヤ人2の先、スーパーサイヤ人3。あんたを倒して絶対なってやるぜ。あたしたち一緒にな。姉さん、私も強くなる。もっと強くなって姉さんと。まさかあいつ。ダメです、ケールさん。それ以上気を上げたら。あれはあの時の。また暴走しやがったのか。